しょよいしょ。おはようございます。爽やかな朝ですね。あんまりね寒さは感じなかったですね。まあ一応念のためこの上に着るね上着も持ってきてたんですけど、必要ほぼほぼなかったですね。明け方も19度ぐらいあったんじゃないかな。昨日ねちょっとね、撤収っていうかね後片付けしてる時にランタンでちょっとね後なってますけどやけどしてしまってですね、ならちょっと痛いかな。帰ったらすり塗ろうかなと思います。救急キットにあったかな。昨日それ塗っときゃよかったな、寝る前に。一応ねバンドエイドとかね、消毒薬とかね一応キャンプね怪我多いんでね、一応持ってはきてるんですけど、昨日ちょっともうクタクタなのと酔っ払ってたのでなんか思いつかなかったですねはい、インスタントコーヒーね持ってきてればよかったんですけどないのでちょっと今迷ってます。コーヒー豆引くかどうしようか。ちょっと豆引いてもいいんですけどね。気分で決めたいと思います。いやでものんびりできたかなと思いますね。多分ねこれ気分的にね、そう思ってる部分も大きいと思いますし、実際にね自然の中にいていろんなこうオーラっていうかねこう浴びることも一ついいんでしょうねきっと。2年ぶりにね復活したんでまた定期的にね、キャンプ始めていきたいなというふうに思います。これキャンプの食事ってね、できるだけ手間暇かけずに美味しいものをっていうのが、重要になってくるんで、普段のね料理動画にもねいい影響を与えるんじゃないかなと思いますんで、いろいろちょっと頑張っていきたいなというふうに思います。ただねキャンプ終わった後の一番めんどくさいのはね洗い物ですね。こればっかりはね、人にお任せすることできないので、自分でせっせと洗わなきゃいけないっていうのがあるということですね。でもそれも一つの楽しみではあるんですけどね。で今日はですねこの後のんびりしていつもの、5時45分からのライブキャンプ場からねもうほんとよもやま話になると思います。あんまりねネタ仕入れてないんでねをしながらしてで、焚き火を起こして、朝食作って、今度はあとねキャンプ動画を撮った後、朝食ライブを少しやろうかなというふうに思ってます。以前はねキャンプ動画のコンテンツだけ撮ればよかったんですけどライブするようになってねだからそういう
意味ではそのライブ配信するようになってから初めてのキャンプかもしれないですね。はい。まあね、ライブ配信、キャンプライブ配信もね、100名ぐらい来てくれると盛り上がるんですけどね、まあ今なかなかそこまで、一番登録者の多いところでも20人ぐらいなのでね、まあ告知とかしてないですからね、まあ難しいのかもしれないですけど、基本的にいきなりライブですんで、まあそんな朝食を食べたらちょっとね湿ってるキャンプ道具乾かしながらお昼前には撤収かなという感じで今考えてます。ではまた後ほど。